肘を90度に曲げます。で、限界まで開ききる。しっかり閉じきる。開ききるときにぐっと胸開いて、しっかり閉じきる。繰り返しましょう。急いでやるってよりも開ききってしっかり閉じきる。これが大切です。呼吸を止めないようにすることと、あんまり肩にね、こう力が入ったままやらないように意識をしましょう。 OK です。後頭部で手を組んでぐっと胸開いたまま左右にねじります。なるべく猫背にならないように意識をしましょう。ゆっくりでいいのでしっかりねじる。なるべく大きくねじる。呼吸は止めないようにしましょう。3、2、1。よし、 OK です。右手で左肩掴みます。で、右にねじりながらぐっと胸開く。右手で左肩掴む。右手をぐっと開く。ゆっくりでしっかり丸めて胸を開く。これ繰り返しましょう。肩腰痛い方は痛みない範囲で OK です。丸める。限界までゆっくり広げる。よし。左手で右肩を掴む。ぐっと胸を開きながら左手で右肩を掴む。ぐっと胸を開く。これ繰り返します。左手で右肩掴むときちょっと丸めてぐっと胸を開く。スピードよりも普段動かさない範囲でしっかり大きく動かすことが大切です。ラスト1回開けます。手を後ろに持ってきて後ろで拍手しましょう。なるべくぐっと胸を張る。猫背にならないように。肩、首痛い人は無理しないでくださいね。なるべく姿勢を正す。呼吸を止めないで頑張って。3、2、1。よし、 OK です。次、右足を左こっちに持ってきます。で、この右足を両手で抱えます。右のお尻伸びる感覚があれば OK です。このポーズできないよって方はこの右足を前、ここでも OK です。右のお尻伸びてれば正解です。頑張れるよって方はこの足をなるべくしっかりお腹にギュッとつけてピンと胸を張るとより右のお尻伸びてくると思います。よし、 OK です。左足を右こっちに持ってきます。で、両手でこの左足を抱えます。左のお尻が伸びてれば OK です。このポーズできないよって方は左足この辺でも OK です。左お尻伸びてれば正解です。頑張れるよって方は左足をなるべくしっかり自分の方にギュッと寄せてピンと姿勢を出すとより左のお尻が伸びてくると思います。 OK です。右足をちょっと前に出した状態で体を真正面に倒していきます。右のお尻外ももあたりのストレッチです。理想はおでこが足につくことですが、最低でも肘が床につくぐらいまではいってほしいです。いまいちお尻伸びない方はちょっと斜め前に倒したりとか、もっと遠くに手を伸ばしたりとか、いろんな角度で右のお尻伸びる位置を探してみましょう。上がらぬ状態で左足ちょっと前に出して体を真正面に倒していきます。左のお尻外ももあたりのストレッチです。理想はおでこが足につくことですが、最低でも肘が床につくぐらいまではいってほしいです。お尻伸びる感覚いまいちないよって方は、斜め前にこう倒してみたりとか、もっと体を前に倒して手を遠くに伸ばしたり、いろんな角度で試してみましょう。右足伸ばして右手で右のつま先を掴みます。膝の裏もも伸びてれば OK です。つま先掴めないよって方は空いてる手でこんな感じ膝添えてれば OK です。膝の裏もも伸びてればそれで正解です。頑張れる方はつま先を掴んで呼吸を止めないようにしましょう。3、2、膝もなるべく曲がらない方がいいです。左足を伸ばします。左手で左のつま先を掴みに行きます。左の膝の裏もも伸びてれば OK です。つま先掴めないよって方は、両手をね膝のあたりこうやって添えて膝の裏もも伸びてればそれで正解です。頑張れる人はなるべく前に倒れましょう。で、呼吸を止めないようにしてなるべく膝伸ばしておいた方がいいです。よし、 OK です。無理ない範囲で開脚開きましょう。で、この状態でつま先内外内外動かしていきましょう。手はねこうやって床ついててもいいしつかなくてもどっちでも OK です。で、早く動かすというよりも普段動かさない範囲でしっかり股関節つけながらねじるねじる。呼吸止めないようにしましょう。
手を後ろについて、このまま片足ずつこうやって上げていきます。上げる、なるべく高く上げましょう。もしきつかったら、バンダライ方の足下げておいてもいいです。こんな感じでもいいです。頑張れる人は浮かしたまま頑張って呼吸を止めないで。よし、 OK です。